いいスタートだね。今年はどんな年にしたいですか？どんな年か、なんかまだやったことないこととかいろんなことに挑戦していきたいなって思ってますね。早速でも挑戦しましたね。まずね、しましたね。後ろ見てください。後ろ